シンガポールってさ、やっぱそのドーハとかマカオみたいな感じ、うん、なんかすごい建物がいっぱいあって、私そういえばドーハまだ行ったことない。ドーハもなんか高級、マカオみたいな、なんか高級そういうショッ、まあ、カジノはないけど、なんか高級ショッピングモールとかホテルとかいっぱい。あ、そっか、行ってみたいな。な、今回なんか、あ、親との旅行で、でもドーハ行けるかもしれない。なんか、うん、前にあの、何もない、なんか私がアブダビでおはしゃぎして、そうそうそう、でそしたら親が、何あなたこういうとこ好きなの、そしたらじゃ あの夏のバケーションは中東にしてあげるよとか言って、なんか嬉しいような、別にそんな嬉しくなって失礼だけど、なんかまあでも連れてってくれるとか言うから行こうかな。ちょっと自分も入ろう。香港ってさ、やっぱりちゃんと人が生きてて、物が生きてるって感じ。すぐ横です。めっちゃ景色綺麗、涼しいよね、割と涼しいよね。風通ってて涼しいです。あの一応店のエリアとパブリックのオープンエリアがあるので、下から私たちはシティスーパーから勝手に買ってきて、ここでお茶タイムします。はい、めっちゃ綺麗だ。